星野さんが亡くなられて球場に、星野さんの写真がカル・リプケン世界大会の連盟の人が飾ってあるのよ、ちゃんと。へー。日の丸と星野さんのあれがすごいプレッシャー感じてさ、大丈夫かな大丈夫かなと思って、でまあね、この大会で日本のチームを作ってくれたのは星野さんだと思ってるから、毎試合、ミーティングロッカーでやるんだけど、必ず最後にエンジンでみんなね、あの頑張るから星野さんに見ててくださいっていうことを心の中で思って、手つなごうって言って黙祷をして、毎試合黙祷して、まあ、おかげで優勝できて、もう本当に嬉しかったね、ほっとした。何試合ぐらいあったんですか？5試合ぐらいあるのかな。で大会は韓国がやっぱ強くて、うん、で韓国のチームが遅れてきたわけ、飛行機が飛ばないとかで、もうこっちはよしよしだよね、時差ボケもあるぞとだから開会式とか出てないのよ。あ、そうなんですね、うん、で行ったら右のピッチャーめちゃくちゃ速いピッチャーいて、で球数制限あるから前の試合投げねえかなと思ったら、やっぱりあの女は温存してきてさ、うちに当ててきて、もうこのピッチャーどうやって攻略しようかとか、あの前の試合とか投げてる試合とかあったから、その時にのビデオとか実際生で見て、こういいピッチャーだなーっていうのを、まあメンバー選んだのはもう15人しかいないので、15人だから1つのポジションっていうのはほぼほぼ選べないのよ、最低でも2つ3つっていうのを守れる人じゃないとって、でピッチャーをやってる人がいろんなとこできるような感じだったらいいなと思って、ソロメンバーで選んで、誰がエースなのかっていうのも分かんなくて、その練習試合とか見てた時に、よしうちはこれでいこうって言ったのがソフトバンク の大阪桐蔭から入った前田、投手で、前田投手に韓国戦頼むな、ね、お前で一人で行く、球数制限もない、もうピッチャーとしてはこれ最後、次も決勝戦だから、これ勝たんで決勝行けないから、なんとか一人で頑張ってくれって言ったら、もう完封してくれてね、2対0で、すごくいいピッチングしてくれて、なんとかね、韓国のピッチャーをね、あの打った時はもう本当みんなで必死になってね点取った時はもうみんなも喜んで、もうあの時俺も本当に大暴れしたいぐらいね、嬉しかった。その時でもね、やっぱりまあ番組やってたのかあれで、アンタッチャブルのザキヤマが応援しに来てくれて、うん、で一日みんなレストランでご飯子供たちと食べさせてくれとか、差し入れとかもしてくれてね、すごくありがたいことしてくれて、それでみんなもね、いろんな思い出もなったと思うしね、それこそエンジェルスの大谷選手と写真も撮って、元木さんは前はそれが初めての監督だったじゃないですか、うん、その前は初めての監督で采配とか、うん、その選手の起用だったり交代だったり、うん、なん かこうしようとかってあったんですか？いやこうしようっていうよりもまずみんな出してあげようと思って、なんとかどっかでチャンスあればみんなを出して、もうレギュラーとか関係なくみんなを出してあげたいなっていうのもあって、最終回2アウトまで取って、バッテリーごと交代したもんね、うん、キャッチャーってやっぱり怪我するとさいなくなっちゃうからさ、うん、まあでもその子一人野手で残しといて、新しいキャッチャーとピッチャーをやって、で俺の息子もいたのよ。あ、そうなんですか。うん、息子もいて、厳しい親父が出たのかどうか分かんないけど、最後の優勝の瞬間は代わりに代わったのはうちの息子なの、うん、悪いけど代わってくれっつって。キャッチャーですか？うん、サード。サードで、うん、サードに新しい子を入れた、新しいっていうかキャッチャーの子かな、誰か入れてみんなを出そうって、ね、みんなでこう最後やろうっつって選んだのは選んだんだけど、そのね、ただ選んだら周りはお前親父が監督だから選ばれたぞって思うぜって言って、でそれを黙らすのはお前が頑張るしかないっつって、でお前が結果だから俺は外すとはっきりもう言ってあったし、
本人のまあ頑張りがあったんだろうね。いろんなプレッシャーもありながら、ね、絶対言われてるのは当たり前だから、あの一番頑張ってくれて、あの MVP にもなって、あの連盟が選ぶからさ、その中で MVP で呼ばれて、まあ嬉しかったね俺は、うん、あの本人とか周りにはもう見せないけど心の中でよくやったなっていう、いや野球をよくやったっていうよりもその言葉を跳ね返したなっていうのがあったから、よくぞやってくれたと思って、そういうので一つ一つ頑張って階段を上っていかないと、結局は野球やってる限り俺の名前出てくるからさ、得する部分もあるし、ね、あの損する部分もあるから、だからその中で、頑張ってくれたからね、よく頑張ったなっていう。でもまあ本当ね、親もねみんな来てたしね、いい大会だったと思う。まあこのおかげでかな、ニュースになったから、それこそ大谷選手が、今こうやって来ててって言ってたら、あネットで見てました、見てましたって言って、なんか世界大会で来てるっていうので優勝おめでとうございますって言ってくれて、で写真撮ってくれて、なんかすごくいい思い出になったし、そのおかげで次の年からコーチにジャイアンツに入ることもできたと思うし。ジャイアンツのコーチ の時の背番号って77、だからこれも星野さんの77番をつけて、世界大会挑んで優勝できたわけだから、でジャイアンツ入る時に原監督は背番号何番がいいっつって岩田から、こういう経緯で77番をつけさせていただいてて、もし77番が可能であれば、つけさせてくださいって言って、ちょっと待ってくれって言われて、あダメかなと思ったけど77番で決まりって言ってくれたから、ありがとうございますって言って、うん、まあ、星野さんの推薦というか紹介されて、まあ、監督をやられて、その後、まあ、それも多分があったからこそ、もしかしたらその巨人のコーチにもなられて、うん、今後も指導者というか、うんうん、コーチだって何でも、まあプロ野球だけじゃなくて、うん、少年野球でも何でもいいんですけど、野球のそういう指導とかやっていきたいっていうのはやっぱあるんですか？もちろんあるね、うん、だからどのユニフォームか分かんないけどね、ユニフォーム着たいし、校長ユニフォームないから校長ユニフォームないからユニフォーム着るときは77番つけてやりたいね。つけさせてもらえるんだったら77番をつけさせてもらって、子供の野球であろうとユニフォーム着ることができて、しかもジャパンのユニフォームだしね、それで77番をつけさせてもらっていい結果が出て、で、まあ、5年間77番ジャイアンツでつけさせてもらって、ある意味みんななんか覚えてくれてたかなっていうのもあったから、今後もし何かある時でもやっぱ77番つけたいね。星野さんいつも継承、まあ星野さんがねバリバリの監督の時のやり方でやって、今コンプライアンスに引っかかるからねまあでもね、それぐらい熱い魂を持ってね、やりたいなっていうのはあるし、で今のご時世に合った野球もやっていかなきゃいけないし、でもきっかけっていうのはやっぱ星野さん作ってくれたと思ってるんで、でまあ星野さんとジャイアンツと原さんにやっぱり感謝するべきだと思うしね、まあ、こうやって野球の話できるのもユニフォーム切れたのも、あ、ね、あの2人がいてっていうことだと思うしね。